宇宙元旦おめでとう宇宙さんおめでとう。ドバイからお送りしております。チュース。もうちょっとねバーがちょっと賑やかだったので、あとなんか音楽の著作権とかがあるのでちょっとお部屋に戻ってきました。ついに開きました。でもこのね私の部屋なんと見えますかね、ちょっと見えるかな。私の部屋はさ時計がさ12時10分ですでにあれなんですけど、でもそうでもね私の携帯はそう iPhone は今やっと2023年3月21日宇宙元旦を迎えました。インドバイということでおめでとうございます。ハッピーニューイヤー。そうおめでとうございます。やっとやっと、もう私このためにわざわざドバイに来ましたので、そうこの日をね楽しみにしておりました。意外とさそうビールがね、そうドバイでビールこれいくらなんだろう、55何このドバイの通貨全然覚えられないんですけど、まあ、でもなんかマレーシアリンギットだったら多分60リンギットぐらいかな。でもちょっと高めですよね。そう500ミリリットルで、まあでもそんなバブリーなところで無事宇宙元旦を迎えることができました。本当に宇宙さんおめでとうございます。なんかねこの前ちょっと今日あのサファリとかに行ってたんで、砂漠のサファリに行ったりとかして、ちょっとなんかあの移動がね結構長かったのであれなんですけど、でももうそんなの関係ない。で明日、まあ今日ですけどはアブダビに行きます。なのでアブダビの動画もぜひ楽しみにしててください。もう私このためにアブダビのモスクに行きます。本当リアーナさんとかも、リアーナさんとか、セリーナ・ゴメスさんとかも行ったらしいので、なんかねもう写真で見る限りもうすごいので、もうこれは絶対アブダビに行くべき、アブダビのそのモスクに行くべきだなと思ったので、ぜひ行かせていただきます。でもその前に私はちゃんと海でドバイの海で浄化して、もう海はもう自然の浄化風呂だと思ってるので、そこでちょっと浄化して、それであのアブダビの方に向かいと向か向かいえアブダビに酔ってないですよ、アブダビに行きたいと思うので、ぜひ最後までご覧ください。ではおめでとうございます。皆さんこの宇宙元旦にするべきことは、宇宙元旦の動画にあの出しておりますので、ぜひご覧ください。まあ、多分ねこの動画があれされる時にはあのオンエアされる時にはちょっとあの時差があるので、私も編集を撮影も編集も全部自分でやってるので、ちょっとあのオンタイムにはちょっとできないんですけど、すいません。この動画が見終わる時にはもうすでにその宇宙元旦の日に宇宙元旦についてのあの動画を回しているので、もし見逃しちゃったっていう方はぜひ概要欄を見逃しちゃったなっていう方はぜひ概要欄もご覧ください。もう神々やな。もう本当にね結構なんか移動とかで、私朝5時ぐらいに目が覚めてて、なんかもうマレーシアとの時差が4時間ぐらいで、いつも朝早く起きてるんですね、7時ぐらい。今はちょっとシフトの関係で7時ぐらいに起きてるんですけど、だからなんかその感覚で、そう私ショートスリーパーなんですけど、
4時間ぐらいしか寝てないんですけど、なんか時差の関係でなんかすごい早く目が覚めてしまうんですよ。で移動中寝たりとかもしてるんですけど、ちょっとねあのまだ体が追いついてない感じです。はい、なので、まあ、とりあえずあの、アブダビの動画もあのぜひ楽しみにしててください。ちゃんとうまく撮れてるかどうかわかんないんですけど、あの砂漠でちょっとすんごい短くあのリーディングもしたので、よかったらそちらの方もあのご覧ください。ちょっとね反射して なんかよく見えないし、なんかもう何時にその迎えに来るとか全然分かんなくて、そうアバウトなんですよね結構。なのであのちょっと早めなリーディングになってるんですけど、砂漠でも初めてリーディングしたので、ぜひそちら、すごいサンセットがすっごい綺麗なので、ぜひそちらの方もご覧ください。宇宙元旦をドバイで迎えることができて本当にとっても私は心から嬉しく思います。皆さん、そうこの宇宙元旦は本当に新しいことを進めるのにとっても素晴らしい日になりますので、ぜひ新しいことをちょっとでもいいので進めてみてください。なんか本当にね軽く一歩でいいんですよ。なんか例えば情報を集めるとかそういったものだけでも一歩進んでることになるので、ぜひあのやってみてください。はい、あのドバイの動画ブログ動画もちょっと編集が終わり次第あの上げていきますので、ぜひ YouTube の方を逃さないように登録をお願いします。おかげさまで800人プラス800人いきました。ありがとうございます。これも本当に皆さんのおかげです。ぜひあのまだの方は登録をして応援していただけるととっても嬉しいです。ではドバイからお送りしました。ハッピーニューイヤー、おめでとうございます。